皆さんこんにちは。お元気ですか？アップルウォッチ買ったよ。届きました。はい、これはね、また今度の回でやりますね。はい、今日はですね、スウェット、スウェットパンツとかスウェットシャツとかですね、スウェットを着るとね、もう部屋着にしか見えないんですよっていう問題を解決してみようと思います。はい、今の季節ね、スウェットお家で着てること多いと思います。楽ですもんね、やっぱりね。はい、ただね、それそのまま着て、外には行けないので、ちょっとね、お出かけ着になるように、工夫をしてみようと思います。ポイントがいくつかあります。はい、まずですね、ざっと全部を言うと、ロン T とかですね、シャツとかを重ね着して、ちょっとね、おしゃれに見せるっていう方法ですね。そしてね、アクセサリーをつける。ね、お家の中でアクセサリーあまりつけてないと思うので、アクセサリーをつけることでちょっとね、外に行くお洋服に仕立てようと思います。はい、そして靴ですね。若い方はね、ヒールを履いたりもするみたいですけど、私はね、ヒール履かないし、シニア世代はね、やっぱヒールよりはぺたんこの靴でもきれいめな靴を合わせるといいと思います。で、ドレスシューズっていう意味ではなくって、まあ、手入れの行き届いたね、くたびれてない綺麗な靴っていう意味です。だからスニーカーでも全然 OK。 私はむしろスニーカーを履いています。はい、それからね、小物、スカーフとかマフラーとかね、帽子とか、バッグとかですかね、そういうものに手を抜かないっていうことです。はい、で、スウェット自体のサイズ感ですけど、これはね、オーバーサイズにせずにジャストサイズを着るっていうところです。はい、そしてね、メイクもちゃんとしてから出かけましょうね。はい、で、最後にですね、コートを着て今の時期ね、出かけると思うんですけど、ショートよりはね、ロングの方が合うかなとは思いました。ちょっとね、今回のコーデを自分でやってて、やっぱりスウェットってスポーティーなイメージがあるので、それを、きれいめなコートを合わせることでミックスして、ちょっと抜け感が出るっていうかね、そんな感じ、こなれ感があるっていう感じに、してみましたので、ではコーデいってみます。ぜひ最後までご覧ください。まずは、ピアスをして、そしてちょっとネックレスをね、プラスしてみました。ピアスこんな感じ、あ、わかんないかな。 で、スウェットはですね、これ無印良品です。無印良品の、裏起毛スウェットシャツ1990円です。はい、で、ここがちょっとね、白い T シャツを出しています。この無印良品のスウェットはちょっとね、短めなんですね。なので、T シャツ、下に着た T シャツの下がちょっとこう出やすい感じになってます。はい、どうぞ。となると、スウェット
ツっていうよりはちょっとスリムなパンツみたいな感じに見えませんでした？では、ネックレスをスカーフに変えてちょっとベレー帽をね足してみました。こんな感じです。今度は下にボーダーを着てみました。こんな感じ。袖口にもボーダーが見えるようにしています。上のスウェットがこう袖がね落ちてくるようだったらここに、輪ゴムをはめてこう留めています。今度は、前にプリントのある、スウェットを着てみました。はい、どうぞ。コンブレに合うようにスウェットはグレーを選んだんですね。はい、買う時にね、いろんな色があったんですけど、グレーを選んだのはその理由です。今度はまた、下にスウェット、ボーダーの T シャツを着てます。こんな感じのね。あとちょっとコートを脱ぐと分かると思うので、どうぞ。最初の黒のスウェットに戻りました。今度はちょっとパールを合わせてみました。スウェットの下に着てるのはグレーの T シャツです。
かがでしたでしょうか。ね、コストパフォーマンス上げるためにも部屋着をうちの中だけではもったいないなって思うので、ぜひねちょっと工夫して外にも着ていってもらいたいなって思いました。ではおすすめのメイク用品2つをご紹介しようと思います。12月にセザンヌのね口紅をご紹介したんですけど、今度はですねこちらケイトのリップモンスターです。メイクの好きな方はね、あ、はいはい知ってますね、使ってますって言われる方も多いんじゃないかなって思います。とっても人気の商品なんですけど、私はね使うのは初めてなんです。で、色がですね、はい、あ、ちゃっちゃん帰ってきました。こんな色です。はい、これもちゃんと見えるかな。はい、これがですね02番のピンクバナナっていう色になります。はい、税込みの1540円です。これね、とってもなんかおとなしいピンク系なんですね。でもちゃんとね、赤み、顔に赤みも添えてくれるようなね、私たちの年代にもぴったりじゃないかなって私は思いました。今つけてます。はい、そしてですねもう一つが、こちらセザンヌのチークブラッシュ03番のミルクモーブです。はい、これはね550円ですよ。もうね本当に安いね、今ですね私がつけてるんですけど、私は、つけるときはこちらのね、もうこれだいぶ昔のものなんですけど、 RMK のカラースティックっていうのを下に仕込んでます。これね、これをちょっと下に仕込んでから、そして上に仕上げにこれをかけてます。そうすると自然なね血色感、下からこう蒸気したような血色感の上に透明のベールがかかるような感じにね仕上がります。とってもね、なんだろう、しっとりした感じのパウダーになりますね。これもね私たちの世代にはぴったりかなって、テクスチャーもねぴったりかなって思いました。はい、ドラッグストアとかにありますのでね、ぜひ気になる方はチェックしてみてください。はい、ではここまでになります。この後は今日のチョタロウです。見て見て、ちゃっちゃんこれお守り買ってきたんだよ、ほらね、お母さんとちゃっちゃんの健康のためのお守りだよ、これ。ほらこれで体よしよしよよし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 ね、私も頑張るぞ。よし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 、元気でいられますように。よしよし、頭も良くなりますように。はい、尻尾もね、はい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 、はい、全身やりましたね。頑張ろうね、ちゃっちゃん。やっぱお尻向いてるよ、あっち